意味がわかると怖い話。これの意味あなたはわかりますか？夜中のチャイム。夜中の2時、突然家のチャイムが鳴った。こんな時間に誰だと思いながらインターホンを見たが、誰も映っていない。気味が悪くて無視していたが、またチャイムが鳴る。仕方がないので返事をした。はい、誰ですか？無言のままだ。その後チャイムは鳴らなかった。翌朝、テレビのニュースではこう流れていた。本日未明、〇〇市で連続殺人事件。犯人はインターホンを押して応答がない家を狙って押し入ったと見られています。解説はコメント欄で。